崎藩士中山角兵衛家吉の子に生まれる。父家吉より竹の内流槍術を学び、これに工夫改良を加え、槍が本来利とする長江の効用を確立させた流儀である。槍の形態は16角太江の長槍約 3.6 メートルを使用。刀竜は加賀大正寺藩の正規武術に取り入れられ奥村家が第一師範を務めた。現在流儀総伝を受けた今西時忠先生に継承されている。天然石級のご演武でした。
第2会場、続きまして関口流居合平殿平法 2.1 流の応援部です。関口流居合の流祖は関口八郎左衛門内成で、元禄の頃肥後藩士の伊沢長秀が熊本に伝え、後に肥後流居合と言われるまでに広まっていった。肥後細川家では関口流と宮本武蔵を流祖とする 2.1 流を多くの藩士たちが競って共に治めたと言われる。関口流居合では14代の青木菊雄の時、 2.1 流の師範家の一つ三藤清武より受けた教えを明治、大正、昭和の長きにわたり守り、関口流と 2.1 流を合わせ伝え、今日に至る。第1会場、風前流祖術のご演舞でした。